フォルテです。シャキーン。本日は、愛の夢は、初心者に弾けるのか、解説していこうと思います。マッスル、マッスル。リストの愛の夢っていう曲があるんですけども、かなり人気曲です。僕も過去に、演奏動画を YouTube に出しました。で、まあ練習法とか、レベルはどのくらいですか？私、最近ピアノ始めたんですけど、この曲弾きたいですっていうね、たくさんコメントとかもらったことがありました。というわけで、ちょっと愛の夢は、初心者に、どのくらいの難易度か、弾けるのか、についてね、ちょっと解説していこうと思います。まず、難易度としては、まあ、絶望をしないぐらいの難易度です。まあ、絶望するときもあるんですけど、こういうとき。ここら辺ちょっと絶望を仕掛けるんですけども、まあもうなんか本当にもうやめてくださいっていう感じではなくて、まあちょっと嫌だなっていうぐらいです。で、ほんなら、弾けるの？まあ、頑張れば弾くことができるのではないかなと、ラーカンパラナとかと比べて、まだ弾きやすい曲かなと思います。まあ早速、解説をしていこうと思いますよ！まず、まあ、最初のね、見開き1ページ。まあ人によって違うかもしれないんだけど、ここに入るまでの、ここら辺の部分について解説していこうと思います。これは、弾くこと自体はいけると思います。てかなんか僕も過去にレッスンイベントとかした時に挑戦してた方とかたくさんいて、最初のここが一番やっぱなんかその美しく歌うのをっていうのをね悩んでる方とかもたくさんいたので、まず結構皆さん陥りやすい例として、この感じ全部バタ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 って陥りやすいんですよ。だけどここのそういうそのバタバタバタっていうのを乗り越えればここは弾きやすいところです。どういうことか？今の最初もう一回やりますよ。これと、全然違うの分かります？まあ、ここをこういう風に弾くのが、まあ、難しいんですけど、意外とね、ピアノを始めて、やってみたいっていう方でも行ける場所だと思います。そうです。ここは今のところ行けると思います。練習方法としては、ゆっくり、やるんですけど、こういう風に弾かずに、タッチを変える。意識を持ってみてください。まずは意識からです。じゃなくて、もう一回。いくよ。音を分離する、分離っていうかこの、このメロディーラインを美しく歌うために他の音を、音色を変える意識持ってみてください。まず、このような、ゆっくり弾くときでも、このメロディーを、
これが、まず聞こえるように、今のゆっくりの、そしてメロディーを確認しながら、やってみてください。じゃあ次の問題点。ここは、まあ難しいんですけど、ゆっくりやれば同じ上がり方なので、指番号もきちんと自分の中で弾きやすい指番号をやっていくと弾けると思います、ここは。同じことの繰り返しなんですよ。だから、あのね、一つのフレーズが弾くようになると、ここは比較的いけると思います。次。ここも最初の、これと同じで、全部の音を全部同じ音で弾くと、ヘタッペに聞こえちゃうから、メロディこのメロディーラインが聞こえるようにゆっくりやってみてください。ここはもうね、ゆっくり他のそのメロディー以外の音の意識をどれだけ持てるかで変わってきます。練習法も基本的にはみたいな感じでやってみてください。次の課題はここ。左手だけしっかり練習しましょう。みんなここでからね、このパターンがいいよ。うん、こうなりやすいから、これだけはダメ。だから左手だけゆっくり。で、この時も、早く弾かずに、一個一個音を確認。なるから、僕もなったから、皆さんもゆっくり確認しながら。できるだけ音がつながるように。ここでも、さっきと同じ、また同じ。じゃなくて、上の音。みたいな、この上の音が聞こえるように、ここを練習するときはゆっくり。ここら辺でバラバラなりやすいから、もう超ゆっくり丁寧にやってみてください。ここら辺また右手左手が難しくなってくるから、こういう時になったら左手だけ練習。
こっからまたでも両手のこの他の音をちっちゃく。やっぱり難しいところは主に左手だと思うんですね。右手はずっとメロディーラインを結構弾くから弾きやすいです。だけどここら辺がやっぱ難しいから、この片手だけで左手だけでしっかりやってみてください。まあ僕の言ってみた練習をあくまで参考程度に頑張ってみてもらえたらなと思います。これは絶望しないレベルですので、挑戦してみてもいい曲なんではないかなと思いますので、ぜひともピアノ始めた方だったり、まあピアノやって目標にしたい曲だったり、ぜひ挑戦してみてください。そして最後にじゃんけんタイム。最初はブキブキじゃんけん。そうです、グーのあなたは今日は一日ハッピーな日になります。それではバイバイ。見てくれてありがとね。よければグッドボタン押してて、なんならチャンネル登録してね。ゴリマッチョ、ウソマッチョ、マッチョマッチョマッスルボーイ、マッチョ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 。